オリアさん、ビーストの名前関してんの？俺はそうですね。てか俺がオリジナルですね。一応本人からもらってるんで。嘘つけよ。俺がしっかりこうやってもらってください。嘘つけんな。変かよ。めちゃくちゃ。でもね、ちょっと新さん、あのオニアちょっとでも強くなってる。本当。お願いします。本当ですか？うん。ちょっと俺ちょっとこれ。フードさん。はいはいはい、俺、あのラスベガスから成長してますよ、フードさん。ああ、そう、それはそう。俺見てますよ、ちゃんと、俺、ちゃんと総合してるんで。ああ、ぶっぱね。エボから。ちゃんと待つようになってますね。あの、ドライブゲージ管理が、本当に、バーストしなくなってるから、オニア。ああ、うぜぇ。いや、これ、デフォー対決。おぉ、うまい。これ、どんぐらい食らうの？あ、結構食らうんだ。結構。おぉ、ちょっと待って、やばい。できるね、これ結構剣な。危ねえ。タイク早いな。オッケーオッケーです。大体わかりました。お前相手に無断残機いるからあれだぞ。ちょうどいいぞ。そうなのよね。あー、うまい。あ、でもバウントしてる。そう、早いんだよな、バウントがな。そう、バウントするとこう下がっちゃうんですよね。竜巻。おぉ、あ、そういうことか。あ、剥がされたわ。うわぁ、うまいっすね。クラシック大変そう。いや、てか残機、対空こんな出るか。大丈夫大丈夫、いいよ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 、いいよ。さすがにか、さすがにか。おにゃ、ドライブゲージ気をつけてな。ちょっと一応溜まったんで、こっから手で効きですね。パリー多いってことは、おにゃ。いや、パリー多い。そうなんだよ、パリー多いってことは。俺、今シミかけようとして、クラッチた。そうなんだよね。パリー多いってことは、シミでもねえぞ。あ、うまい。これはいった。いや、うまいっすね。かなりうまいっすね、残機。うまい。いや、これうまいっすね。お、始まるぞ。きたきたきた。いや、オニアビースト。お願いします。お願いします。頑張れー。オニア。体育出てる。これちょっと楽しみだな。上野子さんのプレイもあれだな。こうやってしっかり見るのもいいな。お、俺初めて見るんで、すごい、どんぐらい動くのかなっていうのが。緊張する。ちょっと俺も忖度抜きで、ガチガチいきますね。はいはいはい、いいよ、うまくね、ガードしっかりできてね、できてる、これリュービックが上手くなってる、あなた、あ、やばい、これ白飯はそんな取ってこない、投げはしてくれ、投げはしてこない、ドライブゲージ超減らすの、おお、いい、あ、やばい、合わせましょうか、やすやす、この暴れは出てくる。対空はちょっとまだ無事だね、さすがに。同じ師匠持ってるから同門対決か、これ言うなりゃ。まあそうだな。この辺浴びすぎりを打った方がいいって教えてもらってるんですよ、俺。おー、ちゃんとパリで寄せてってる。ダメなんだ。投げにやね、負けちゃうんですよ。これはブッパの緑のブッパ。ダメなんだ。あー、コパンか。なるほど、多分コクに学んでますね、これダッシュしてるね。なるほどなるほど。でも結構やられてるぞ。もしかしたらちょっとあの初戦っていうか、ちょっとオニオもまだ温まってないのかもしれないけど、うん、あー、なるほどなるほど。もうこれ3回目だから、おお、いやー、焦ったな。ジャスパしてる、今狙ったけどな、振り引き指まで。しゃあないしゃあない、もうこれ16秒、しゃあないしゃあない、しょうがない、16秒です。相手が相手だ、相手だからしゃあない、暴れしてくる、やつでね、バーアウトした時にやっぱそのすごい悲しいことが起きればやんなくなるのかなって。あ、また来ましたね。え、潰れんのこれ。あの、タマム的ないんで、オニア藤村はね、ちょっとね、やっぱすごい圧があるやつなんですよ、うちの藤村さん。お前動きが硬いな。ちょっとやっぱ硬いわ、すごい。俺もそう思う、すごく硬いわ。いや、すごい硬いな。うまい。うまい。え、うまい。めくり処理うまくない？まあ一応やっぱりやってますね。難しいって聞いたのに。じゃあえなこさんやりますか。お願いします。あ、じゃあ硬いな。はい。なんか硬いな。自由のところに移動して、なんか、はい、自由位置に移動しましょうか。じゃあちょっと。はい。
はい、じゃあちょっとうちらちょっと移動して、なんか他の先生とか見つかるんだったらまた言います。はい、いいです、ありがとうございます。ありがとうございます。でも今回我々が顔合わせたもこれが最後みんな予定が合うのか確か。うちで合宿するっていうのも、あの、もし。あ、そうか、確かに。俺ちょっと、この前オフラインでいろいろ教わって、入力とか甘いとこ教わったんで。あー、そんなんも教われんの？そうなんです、フードさんち、まあ、あとね、晩飯が出るんだよね。美味しいよね。うん、これめちゃくちゃ良くて。美味しいよね、で、共感するやつもいいね。本番って結構コマンドミス起きちゃうので、そこもやっぱ起きえるから、徹底的に。クラシックだとね。結構、エボでもね、やっぱ起きててみんな上手い人も。それやめてくれよ。本当にみんなミスっちゃってるんだよ。エボ、エボ。ごめんね、ちょっとシンジさん、本当ごめんね、ベガスの話、俺だけしちゃった。本当にごめんね。ベガスとエボ、俺も言ってから次行きます。一応発音イーボーですけどね。あの、明日からあのフリーで解放するんで。え、マジっすか？やったー。俺起きたら行きますわ、フードさんち。それが一番嫌なんですけど。あ、そう。それ一応剣は、国にエイタ、2人から学んできてます。ああ、もうじゃあボギリいらんやん。いや、違うんですよ。なんですけど、優しいですよ、あの二人が。すべてを吸収したい。え？嘘？藤村さん、全力でどうか一歩お願いします。わかりました。僕は正直勝てるとは思ってません。ですが、抗いたい。うわぁ、怖っ。ちょっと待って、LP がやばいよ、これ。LP、これ見間違えよ、これ。失礼。LP やばいな、これ。なんだ、この LP。ああ。あ、そいつ目か。あー、そういう系か。なるほど。あー、これ全一ね。味わい深いわ、これ。やってんのかよ。ちょちょちょ。あ、ちょちょちょ。やばいやばい。あるよ。まだ甘い。腰上かな。やっぱだよな。あぶね。今のあれですよね。妖怪刺して粉塵昇竜。甘い。距離甘いよ。あー。腰上で一旦粘るよ。だよな。うめえやこれ。うめえやこれ。いやーこれ。待って、なんで剣使ってるのに垂直するんですか。あー、ちょっと。失礼。ちょっと吉村さん、今俺喋れないです。ああ、オッケー、全然大丈夫。今の勝利がエグすぎた。ストプレイ、中断持続か。ああ、中断持続きつい。まだこれ狭い入る。止めて、詐欺ジャンプじゃないか。飛べないって、藤村さん、これ。これ、止めないって。ああ、しっちゃい。そうですね、人雷の章から派生で CA 確定ですよね。やっぱね、優しくされてるんで、お客さんが。まっすぐ、まっすぐ。先にちょっと言い訳させてほしいんですけど、僕本当になんかもう自分のことに引き付けて、あんま他の業界の人が見てないから、はい、です。本当失礼あったらすみません。もちろんもちろんもちろん。それが今ですか。相手が失礼の権限みたいなことだから大丈夫です。あ、なるほど。おー、いいコンボ。こっち系か。そうそう。お、やば、いい。あー、くそー！怒ってくれ、藤村さん。お願いします。今の怒ってくれ。今 SA2 まで入ったじゃん。何し、あ、いい、決めるぞ。インパクトの鬼。あー、クソ SA2 おらもう笑ってプレイできてないもん。でもいい、今のオーディ勝利相当いいっすよ。あー、これ一品河川さんですか。うん、一品やる。どっちでもいい。どっちでもいい。あるんじゃない、こだわりが。一品の方がいいか。2ピで。ねえのかよ、こだわり。なんだよ。ちょっと言えないです。一応1ピこだわりと言えないですね。なるほど。あそこも言えないんだね。ちょっとそうか、2ピか。ここを負けると勝つで、マジで本番全然違うからな。もう情報戦始まってんねや、これ。始まってんのかな、これ。マジか。あ、まだイボの方が緊張したね。あ、気持ち悪い。ラスベガスの方が緊張した。比べんなよ、それと。あ？おい、うまっ。え？なんか流れ悪いな。そう？なんか、うわっ、それ。おい、お前、おお、おい、そう、俺暴れだ、いい。おお、マジか。返せんの？
返せない。いや無理だ。ごめんなさい。無理して。あら。はいはい。おお、まあ、出るね。まあ、めくりですね。マジかよ。ああ、よう触れるな。なんかでかいな声。口が。なるほどね。ちょっとやっぱまだ粗が多いな。うん。勝ちですね、マジ。うお、マジかよ。ジョスパ。マジか。いや、何も挟んでない。うほ。ショートプレイまずいか？ショートプレイやめとくか。うわ、マジか。あー、これあまり見えてましたね。いやー、最高だったの入るよ、カツネさん。失礼。あれ？いやー、うん、まあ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 、マジかよ。あれ、大宮さんいける？強くね。いや、まあ加瀬さん多分ね、今お仕事忙しいだろうから、申し訳ない。申し訳ねえこれ。あー、しょうがないか。いや、インパクト入んな。大宮くんだいぶ武器増えてる気がする、前見た時より。大丈夫ですか？うん、やっ、今ストップレーあったな。まあ一応イボを言ってますからね。イボ、うん、イボイボね、イボイボ、譲れないっすよ。現地の言い方してる、ちゃんと。偉い、偉いな。アバレコ見る系か、了解。これ甘かったな、コンボ振ってみるか。お、オーギャー。あー、オッケーオッケーオーギャー、オーギャーの使い手だ。あーね、オッケーオッケー。アバレ対策できてます。オッケー。データ集まってきた。オーケー。戦っていくぜ。あ、やっちゃったー。うわ、マジ？うわ、うわ、見てる。うわ、様子見ね。ターン、はい。うぅ、わぁ、うわ、マジ。おぉ、いいんじゃないの、いいんじゃないの。いい感じ、言いがちですか。あー、加瀬さん、忙しいよな、絶対な。あははは、1ラウンド取ったな。ちょ、1ラウンド取られてはいる。いや、それお前、サイコラテンだよ。さあ、耐えるかな。ラスベガスの一撃と。感じるぜ、アメリカの風よ。ドライブ来るよ。うわ、リビー来るよ。いや、マジかよ。おおおおおお、あ、バレたか。いやでもどうしよっかな、こっから。こっからとジョージャーいきます。うわ、あー、なるほど、なるほどね。まあ、ガスね、加瀬さんの課題はやっぱインパクト返しですかね。ちっちゃ。よし、次。次来い。次の相手来い。一応俺前回一応カルビさんぶっ倒してるから、まあいいやから来ても。ああ、そう。なんだそれ。もういや、もう本当にもちろん。先に煽ってるぞ。これギーヤがちょっともしかしたらワンチャンあるな。ポイントもね、ほぼ同じぐらい。俺は注目の一戦。熱いな、これ。注目の一戦ですよ、これ。うん。おお、いや、おい、見かけないし、どんどん言われちゃう。いいよ、趣味しねえか。おい、おい、もうできてるんですね、やっぱ。おお、入らない。やべ、うわ、画面端強すぎ。あー、これって、おっと、おっと、まあこっちよね。おお、激しく入れ替わってんだ、左右が。あの短時間であんな入れ替わることないですからね。まあ、3往復ぐらいした気がする。なんか、よしよしよし、足どんどん入れ替わってた今。気持ちの3往復。言いたい放題。これ、藤村さん、これ藤村さんいかるやつだ、これ。これおいおいお、持ち帰れないよ、これ。持ち帰れない。あ、これね、はい、OK、学んだ、OK、ね、いいや、それできる、確認 OK、できるね、それ。集まってってこれ、胴体だ。おい、そのインパクト強いな。
うわ、でもバンアウトしたよ。おいまくるよ。うるせえよ、言うな。まくるよ。まくるよ。まくるよ。これ、ギア。まくるよ。うるせえ。これなんだよな、ラスベガス。おっとまくったかー。なんだなんだなんだ。これイボで透かしたか。えやばい。あこれゲージがイボゲージなくなっちゃった。これ判定をえイボゲージ3つ使っちゃった。やばい。イボゲージやっちゃったな。どうすんのお前。イボゲージってなんだ。今の判定おかしくない。イボゲージってなんだ。イボゲージ3つあるよ。あこれはあイボ3来た。やばい。ギアさんイボゲージ言い切ってるよ。イボゲージやってまった。新しいは出てきた。ちょっと壁うわ、強え。押してる。いい飛び。あ絶対じゃなくなる。飛ぶんじゃない。まあ飛ぶか。はいはい、よし、はい、おいおー、なるほどね、なるほどね。まあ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 二先ですから。二先ですからと。いやあとやっぱそのギアもあんま練習時間取れないよな。申し訳ない。ちょっとな、ごめんな。お俺だけ暇だもん。申し訳ないよ、これやりすぎた。ストシックスやってるもんな、お前な。やりすぎた。あ偉い、偉いわ。いや、さすが。おい今とくる？暴れるよ。オッケー、偉い。偉い、タイク偉い。うるせーよ、お前。返すよ。お前、暴れない。あれ、連打しちゃうとダメっすね、中盤。連打しちゃうとダメ。確かに、一発で止められればこれどう？返せる？返せない。うわー、またかぶった。セットプレー、何する？はい、それ見えてる。見てるだけじゃない。返されるね。反応するよ。返されるだけ。見えてんなら返せよ。眺めてる。一応見えてはいる。一旦見えてる報告。ああこれチャンス。これからこれチャンス。はい。見えてるってこういうことだから。これは見えてる。ああ。なるほどなるほど。ハイクエス。スパイゲア選手に大きな拍手をお願いします今のは。うざいうざいうざい。賞賛かこれ。これ誰教えたのこれ。頑張れよ。僕じいさんです。カット行こうか。誰ですかこれは。俺とのこの祖先はコク、エータさん、ナウマンさん、藤村さんの4人がいる。数々の猛者がいる。名乗り出て本当に。あとイボで見たアングリーバード、その全員の動きが今見て学んだか。あこれ、あーこれ得意だね。そろそろこれティア擦ってくるねこれね。おー入れ方。お前雑だったかー。わけオッケー。全部返してた。立ち回り変えるわ。残ったぞ。マントスクリューで。マントスクリューって。あー出なかった。おごめんごめん。あやめて。イボゲージが。やめて。イボが。イボゲージ。イボが。イボゲージ6本失ってるもん。消えちゃったな。合計6本。今焦った俺。まあ11111111熱い。いい戦いじゃない。イボゲージってなんだマジで。戦いよ。ほら。戦いよ。スタンゴやめてます。うるさいんだ。これ硬いよこれ。ここから。これ藤村さんの教えするわ。なあこれ対応できないじゃん。おお。好きじゃないその技とかシンプルに。好きじゃない、好きじゃないか。好きじゃない技やってこう。好きじゃないか、しゃあないな、これは。しゃあないか、しゃあないか。いい飛び。いいよ。うん、あ好きじゃないって。おうわこれマジでやる。マジで頼りねえじゃん。マジで来たな、これ擦られてんだ。 やってないのザンギ対策。追い込まれたよこれ、ね、これ好きじゃないって。知らないんじゃない。それ好きじゃないって。あ無理だよ、来いよ来いよ。これはうわ吸い込まれる。これははいはいはい。うわそれは好き。流れの音に見るやつね、これ。飛ぶよ。やばい追い込まれてきてるぞ。こっからが強いわけよ。イボ行ってる。男はイボ行ってる。こっからがイボ。いいコンボ。あれまずうわぁ。うお変な取り方してる。でもアドルコンボ。ちょっと待って。やばい。足りないかな。ただまあまあ中田作るか。いいぞ。でもうまいな判断。バーンアウト。うまい。
ずるいな。おお。じゃついて。あ、ミスった。あら。あ、どうやんの。いやー、惜しいわ、ギアさんマジで。ギアさんマジ惜しかったっすわ、今。まあ、飛ばないよね。正解だった今でも。そうだ。ボタンは正解だった。あら、そうかな。ちょっと動き変えるよ。そう。逆転あるか。まあ、行く出るよと。うわ、出るなぁ、ラリアット。いやインパクト大切ね。おい、画面落ち。あ、あれ今のなんで、あれ、あぁ、逆だな。ゆっくりして。無理でしょ。うまい。無理よ。まあ、これいいよ。これ嫌いだわ。すげえ範囲。これ嫌いだわ、これ。いやこっからじゃない。でも嫌いだったわ。おい、おい、おお。まあ一旦この辺かな、鬼くん。いや結構嫌いだなこのザンギ。うん、ただ嫌いだ。まあせいぜい頑張れよ。あれ、まだちょっとオフラインで、オフラインで会おうか。私はね、前回ギアさんに勝ってるからもっと強いよ、鬼。私はあ、来たね前回 CR の敗北者、はい、やろうか。口っぽから始まるんだ。やろうか。今回で塗り替えてやる。出るよこれ。いいなこれ。おいおいおい、そしてトプレーあるよ。押し込み。うわインパクト。やばい。またカルビ焼き定食出んのこれ。それなんなの、なんなのそれ。カルビ焼き定食できちゃう。あれ？もうやるね。こっからだよ。追い込まれてから。やばい。いや1ミリ。えら。おお。おお。マウント。はい。あるぞこれ。今なんで俺した？いやー持ってる。いやー。うん、まあまあ。いやー。惜しいな。まずは一人前ね。まずは一人前。でもこれいける。これ結構ギリだったんじゃないか。結構ギリ、結構ギリギリでしたよ。結構ギリだったよ。はい。ねえ、ヘッピック真剣になってるでしょ。来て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 対戦中にやめてほしい、喋るの、ほんとに。お前だよ、口笛やめてほしい。むちゃくちゃやん、マジで。2、3人いる。いやカルビちゃん、リュービーまだダメか。あん時も食らってたのに。いや、まだ耐える、まだ耐える。剣の師匠誰だい、カルビちゃん。あなたの剣の師匠誰だい、ほんとに。あなたの剣の師匠誰だい。無理だよ、無理だよ。あ、それ嫌い、マジで。おお、おお、当たる。食らうんだ。食らってんねや。追いかけてる。ちょっと待って待って、これ。おい、え、わかんなくない。いや、今2発。いや、いける。2発ないわ。トントンじゃん、これで。ちょっと喋りかける方が悪いか、やっぱ。見守りますか、じゃあ。おお。押してる押してる。あの時は受け身ができなかったけど、今の私は受け身ができるようになったんだよね。ちょっと戦いこうか。認めるわこれ。なかなかいいマリザになったね。認めるわ。ありがとう。認めるいただきましたけど。嘘だよこれ。あー、やるね。友情の。おーやる。おお、はい、やるやる。いやわかんない。おるやー。負けんのこれ。うわ、剣だ。あらー。どうしたったの。バウト。お、SA 決めてね、しっかり。しっかり。しつかり、しつかり SA 決めて。やば、削り切り。バウト来て、おぉ。カルビ焼き定食、一丁上がり。やばい、まだわからん、まだ。まあまあ、2先なんでね。まあ、確かに確かに。こっからっすよ、こっからっすよ。ファランクス勝利するよ。打たんほうがいいよ。ファランクス勝利するよ。シャッパ。激やばい。多分これ弱い。できない、できない、できない、できない。うまい、うまい。すげえ。ファンクス勝利するよ、やばいな。あして、おお、押してるな。中吉ちゃん、サネミスったな。おお、うわな、おい、落ち着け、俺。おらよ。抑えられない自分が。
おお、うまい、すげえ、うめえ、まあ、なんだそれ。まあまあまあ、うまくなってんだみんな。さすがイボだよ。やめてくって、カルビさん、本当にきついきつい、本当にもう申し訳ない。でもこれで勝ったら私もイボ出れるってことだよな。まあ出るのは簡単ですが、勝つのが難しい。それがイボ。何を聞かされてるんだよ。カルビいる。いやお前、おお、足の圧、追加これ、うわ、足の圧か、足の圧か、おお、押し切った、あー、足の圧、すげー、いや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 、マジか、やめてください、やるね、カルビ焼き定食、2人前、お上がりよ。2人前も食べられた。いや、鬼は良かったじゃねえか。いやいや、ちょっとやっぱり、いっぱいしてしまったのが悔しいというか。ありがとうございます、皆さん、あのスクリーム。お姉さん行きましょう。あ、もう行くんすか俺。ダメ、行きましょう。はい、はい、はい、え、したるのダメ俺、勝利に。だ、全然、あの、行きましょう、行きましょう。気持ちいい時間。終わりこれ。ちょっとやっぱ言うことがやっぱありますね。これ、時報同士。ポジティブな話じゃねえな。あ、ダメか、時報同士話し合うの。ちょっと、またな、お前ら。またな。ありがとうございます。ありがとうございました。こちらこそ、ありがとうございました。ありがとうございました。やぶ遅くに、ありがとうございました。やりましょう。また本番、頑張りましょう。ういっすいっす、お疲れっす。始まります。美女と野獣たちがリードを取った中で迎えるスパイギア VS オニア、高山の登場。対するはオニアザビースト。まず波動拳から。さあ、あのビートからは分からないようなこの丁寧な動き、いいコンボ、マジか、完璧、ほぼ梅原、素晴らしいコンボですね、ほぼ梅原、あいち、いや、これ動きめちゃくちゃいいですね、オニア選手。これオニアザビーストなのでは。うまい、これはオニアザビーストじゃない。うわ、うまい、え、オニアザビーストや、これは仕上がってますね、これは。ああ、ああ、ちょっと見せてますか。さあ、どうだ、ここからマウチに対して、うわ、うまい、やけどするぜ、これは。オニアザビーストが幕張に響くか。目を見張るようなプレーが続きますね。まずは1本目、1ラウンド目、非常に難しいコンボを初っ端から決めていきました、オニア選手。さあ、最初スパイギアのザンギエフ、このノリノリのオニアをどう仕留めるか。パリビ、うまい、なるほど。いやー、ここはスクリューの狙ったようなモーションに対してオニアがぶっ刺していく。いや、置き攻めもバッチリですね、丁寧に重ねて。あー、少し遠いか、パリシャカ中大オーディ、オーディ、おお、使っている。これは、うおー、勝利拳打ち、ノリノリだ、これがエボ3000位。うわ、うまいぞ、待ってた、これはいい反撃。さあ、オニアちょっとまずいぞ。さあ、ゲージあるから全然いけますよ。ここではタカさんが、うお、壁止まり迫る。ここでオーディシベリアン、フナフィックスパイギア、様子見している。さあ、今ストップ、うわー、すごい、ねじ込んできた。まずは野獣のオニア、美女と野獣たち、オニアザビースト、これはすごいプレーですね。いや、でもまさに野獣のようなプレーですね。いや、そうですね、はい、どんどん攻撃を仕掛けていくと。決勝戦のようなパフォーマンスを見せます。いや、かっこいいですね。さあ、リベンジいけるか、スパイギアのザンギフ。対するはオニアの剣、全力でぶつかってこい。手加減は期待しないで。テーマはデッド、ザンギの手間からスタート。さあ、まずはこのオニアザビーストをまずどう沈めるのか。
ファイヤーザギフ。おお、うまい、うまい。さあ来た。止めましたね、ドライブラッシュを。まずはスクリュー一発。さあ早く打つ。ああ飛んでる。このコンボです。いいですね。しかもそっからのコンボがね高いです。さあ抜いた。抜けた。さあスパイヤーどう押し返すか。上いい飛びをどうする。鬼矢が止まらない。出してたんですけども。コンボがうまいな。さあいっぱい。このなるほど。まだあるぞ。この辺ですね。一気に大逆転体力。うおー来た。え？素晴らしい守備だ。蹴りすぎだ。そうだ。さあとはここです、ね、じっくり待ってもいいというスパイヤー。こうなればうわ見てる。少し遠い。いやー遠いか。さあ反撃が難しいですよこれ。うまいな。ルビだから。いやうまい。ルビ勝利。反撃バッチリ。リュービー打撃。うわ押してる。ここでリュービー立脚。鬼矢がリーチ。やっぱりすげー回してるのうまいっすね。相手にターン渡さないプレーですね。これで美女と野獣たち鬼矢がリーチをかけました。うわかなりこの垂直ジャンプが効いています。シューディーの対策いい声返している。ナイス反撃。ただでは終わらない。ボディを使っていく大ダメージです。岩手を背負う男スパイヤー。さあ鬼矢をどう調理する。うまい、まあ、見てましたね。あマジで見た。アスパラチョップ上。さあどうだ。うわここでも何度もこする劉備立角。これで得意の 1P 側に来た。コマンド投げを徹底して嫌ってますね。 2P 側勝利 0% だったがどうだ。オニアシュワシュワシュ。いや高いコンボを狙いました。そうですね。ただ一瞬の高さ難しかった。向上心外のミス。さあ波動モード相手長剣。さあどうだ。耐えるフリーダースパイヤー。スクール一発圏内ですね。オニアどうする。インパクト指。いやでかい。有利になっている。走ってきた。うわーなるほど。インパクト。ここ決めていった。美女と野獣たちを野獣を戦ストレート勝利。すごい攻撃力だな。これがエボを経験した男だ。いや最後のインパクトの選択肢もしっかり相手の体力状況見えてましたね。いやうまかったな。ベガスにはなかったかこの天という空気。いやただ本当に、はい、ネタだけではないというか伸び伸びとプレーしてて、非常に良かったですね。内容が良すぎましたね。さあ最終結果見事美女と野獣たちが3対2で勝利を収めていきました。こういうメインステージあんまり経験ないんですけど、まあ、一応ね今年の8月に、ラスベガスの方でね、こちらのイボ2023、行ってきたんですよ。こちらで僕一応勝ったんですが、この称号今日捨てます。まあ新しい称号1個欲しいよね。もらうぞ CR カップ優勝。触れる緊張感のまま見ていきましょう。決勝戦の地方戦赤身ガルビ VS オーリアー。お願いします。見ていきましょう。かわいがってやるよ。手加減は期待しないでくれ。さあ白の剣オニアザビーストの登場。対するはカルビ選手のマリーザー。そのままタクシュマイテカルビ読んでいる。いきなりガード。いきなり読んでいきましたね。これは素晴らしい。いきなり落ちについてプレー。さあおお読みがついてる。中中マリーザースタイル。これはこれを切り返していく。切り返した。素晴らしい。ただ赤ミカルビが圧倒的なリード、はい、上ここオニアが切り返していく。ただ圧倒的なタイルリード。おー飛んでる。インパクト隙をついた。ここから剣の画面端の攻めは非常に強力。うまい出た。これはシュートが宿っているか。ただインパクト。これは粉塵昇竜まだ分からない。インパクト見える状況。上う
投げ、オニアか、ガルディか、チャンスか、オニアだ。見事なインパクトでしたね、ファランスに対する。イボを捨てた男は成長を遂げるか。これ取ったのがでかいですね。一歩合わせにいく、対策はいい。ここにジャクジャク、北手この攻めですね。鬼矢田ビースのペース、鬼矢田ビースのペース、攻めが、これはガードしている。中大あさこは難しいか、ただ3ゲージ持っている。いやこの攻めです、圧倒的に鬼矢のペースだ。強いですね、これ切り返せるか。藤井運を投げる、切り返した、まだ分からない。ダメージを積み重ねていきたい。上からまずは1つ、体力リーダー鬼矢切り返した。カルビもまだあるわ、ジャッタッチでバーダーボードだ。残った、残った、パレス上、おっどうだ、鬼矢が削り切った。ギリギリの試合でしたね。まずはオディアザビースト、やはり攻めの継続力がありますね。ドライフラッシュを使って打撃、投げと打撃の2択を仕掛けていく、これが非常に素晴らしいオニア選手のプレー。まだ優勝してないぞオニア。まずは開幕の動きか。さあじっくりとまずスタートしていく両者、立ち回っていきますね、オリア選手、ね、さあ上、やはり飛びが起点になる。コンボが上手いですよね、このコンボ。オニアがコンボを完成した。難易度が高いコンボですか。入れ方か、ジャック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 、これはでかいですね。ダッシュ、様子見、様子見が、なるほど、オーディー勝利を様子見と。ただ、バーンとシェルが、はい、上からいく、アブリカ、ここで打っていく、ここで打ってきた、読み合いも強いオニア。打ちどころが非常にいいですね、オーディー勝利の。ただ、カルビも警戒して、ここで出た、スルスタインパクト、来た。さあ残ります、あと1点、ここでバランスで波動拳を抜けてきました。うまいですね今の。さあカルビ姫の降臨、まずは1ラウンド。さあこれ劉備、次は攻めていきましたね、上からの吸収成功。さらに前に入っていく、こさあ攻めがやはりこれですね、オニア選手の切り返した、切り返した、カルビにも流れが来た。上、いい飛びを通す。このコンボですね。ダゲージ。オニア持っている。投げて。これは打撃を出ましたが。対空バッチリ。これがめちゃくちゃうまいですね。これでオニアがマッチポイント。投げを重ねて飛ばれていたら対抗するという非常に強力な攻めです。さあ美女たち、オニアが一歩取れば地方戦の勝利が決まる。スラッシュ。プレッシャーをかけていく。打撃タケ。オニア止まらないか、ハルクス弾かした、ガルディス、ダゲージある、さあどうだ、バーンとちょっと耐えた、オニここではまだ捕まない。上どうする、まとめついてオニア、ゲージをお互い使いたい状況ですけどね。グダグ上投げる、どうした、素晴らしい、ガルディが前に行く、うまい、素晴らしすぎる、シュラの姫、カルビが決めた。今の下段は完璧な下段ですね。これで 1-1、 地方のラストゲーム、まずはじっくり波動を打たない、ファランスも警戒しているか、お互い突進を警戒してますね。そうですね、ただ下段からカルビが仕掛ける、上下段対局している、うまい、素晴らしい、サンディここで打つ、いやーやっぱり打ちどころ非常にいいですね、100発100中。上、さあ上から行きますね、さらにラッシュ伸ばして、オニアが足を作った、上、さらにオニア投げていく、タイミングでオニアインパクト、ここは素晴らしいインパクト、コンボを完走して投げ、そしてリーチはオニア、やはり上からの攻めが通ってますね、はい、ジャンプ大パンチが非常に強力な飛び込みです。再び早い段階ではスピードを掴んだオニア、このまま一歩するか、今のは下半身に当たってしまいましたね、入れ替わっている、カルディが捉えた、さらに前フォワードのコンボ、ここから読みが強すぎるオニア、ニューミル企画、打ちどころですね、コマンドの抜けたところをしっかり切り返して、風敵を切ってオニアがターンを取り返し、体力のリード、カルディはどうする、ここで一旦じっくりですか、波動タイム落ち着いてますね、オニア選手、いいボット、入れ替わった、入れ替えはでかい、中から
カルビア、ゲージがない、バランス、外だ、上、ジャンプ、投げ、この読み合いのスペースでいく、攻めが始まります。鬼矢が足場で追い込んだ、さあ、あと一発、ここだ、投げが、おお、ー、2対0、メテオリティス、まだ残る、ね、様子見せる、様子見せた、警戒した、鬼矢の腕ちょっと警戒していた、カルビ、うわー、見ている、ドライブラッシュ警戒しましたね。これでフルセットだ。あれはうますぎる。どちらが取るのか。もう割り込んでいった。カルビの。うわあ、小腹投げ。ここでどうする。レベルが上がってきた。呼び立っていきます。いいこと。じゃあ入れ替える。さあこれでバウンド。バウンドが近い。これはオリアスです。かなりチャンスがありますね。さあオニアはバウンドで追い込んだ。上。いいペースのオニア。さあこれはオニア選手のチャンスですよ。入れ替わった。ただ逃げれましたね。まだチャンスがありますね。ただオニアの飛びが止まらない。パンチが非常に逃げた。さあオニアが決めるか、それともカルビ。おーまいコストタイク、うわです。さあシュラの姫かビーストか。さあ回復した、残ります。ただカルビ、お互いリーサル圏内です。いや、これはどうだ、動かないな、反撃、これはオニアだ。今のはね、非常に距離が少しだけ届かなかったですね。判断非常に良かったんですけども、ここはオニア選手が取っていきましたね。いや、本当に紙一重のいい試合でしたね。何かを伝えています。何かを言ってますね。いやー、今のはギリギリでしたね。ここでオニア選手、大きな一勝でしたね。ポイントとしては美女と野獣たちがカウント4対1。はい、ここで決めていきましたね。この勝利をつかみました。後ほどこの表彰式での授与とさせていただきます。素晴らしい内容でした、はい、さあ真ん中には輝かしいトロフィーが置かれました。それでは優勝チームの皆さん、最後に前に来てトロフィーをこの会場のど真ん中で持ち上げてください。さあ花道へどうぞ。5人で一つになって掴んだ優勝でした。合図とともにね、持ち上げてください。5人で全員で上げていただければと思います。準備よろしいですか。参ります。改めて優勝はチーム美女と野獣たちでした。おめでとうございました。それではまた次回の CR カップでお会いしましょう。さよなら。